旅するラックスのせいちゃんとせんくんです。兄弟です。あ、本当の兄弟じゃないですけどね。一緒に住んでます。気持ちいいね、風。そうですか。うん、日向ぼっこ。甘えん坊やです。
磯の香りよ。食べた。ここ結構みんな来てないなぁ。